ロックダウンの情報などが入ってきましたので、現在のバンコクの状況、そちらから見ていこうと思います。タイの状況が今後どういう風になっていくか。こんにちは。人生に楽しい旅を、すみやきです。今回は海外渡航に関して飛行機チケットを取ったりしたのにもかかわらず、その国に日本人が入れなくなってしまった場合、そういった時に飛行機チケットとかそういったものはどうしたらいいかということを話そうと思っていたんですが、タイから新しい情報、ロックダウンの情報などが入ってきましたので、早めにお伝えした方がいいと思いましたので、そちらのお話をさせていただきます。タイは昨年末、だんだんと外国人の観光客に対して観光に来てもいいですよというようなことで、タイへの入国の制限の緩和がされているところでした。日本人にとっても特別観光ビザ、またビザ免除、そういったものが認められるようになり、これからタイに行きやすくなるんじゃないか、そういった期待が高まっていた矢先にクラスターが発生してしまいました。そしてタイ政府はコロナのさらなる拡大を抑えるために様々な対策を行ってきたんですが、ここに来て2021年ロックダウンのニュースが入ってきました。今後のタイ渡航、それを考える上でも様々な情報をリサーチしてみました。今回お伝えする情報は5つあります。まず1つ目はコロナの感染に伴い現在のタイやバンコクはどういった状況にあるのか。2つ目は現在のタイの感染者数はどれぐらいなのか。3つ目は現地のタイの新聞からの最新情報をお伝えします。4つ目はこれからタイがどうなっていくのか、タイ政府が打ち出している今後の方針をお伝えします。そして5つ目は細かなデータを収集しているサイトがありますので、そちらのデータから見た客観的な現在のタイの分析、そちらをさせていただきます。今回の動画ではタイ政府の政策、タイの現在の状況、細かいデータなどそういった様々な情報を順番にお伝えしていきますので、この動画を見た後ではタイの現在の状況が理解できるようになっていると思いますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外の面白い話、入国情報、おすすめスポット、また最新情報などをお伝えしています。これからもお役に立つような情報、どんどん配信していきますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。それではまずはじめに現在のバンコクの状況、そちらから見ていこうと思います。1月の2日、AFP 通信の記事になります。タイの首都バンコクで2日、バーやナイトクラブの営業と飲食店での酒類提供が禁止された。国内で感染が拡大する新型コロナウイルスへの対策の一環というような記事になります。これまでに2600人以上の感染者が確認されたバンコクは1月2日から部分的なロックダウンを導入すると発表しました。バーやナイトクラブ、ボクシングスタジアム、統計所、マッサージパーラー、サロン、ジムなどの営業を禁止したということです。バンコクに関して全体的ではないものの一部ロックダウンが始まっている模様です。こちらどのような状況になっているのか確認をしようと思いまして、日本の外務省のホームページを確認してみました。1月の2日に更新されているものになります。バンコクは1月2日から変更の告示があるまで効力を有する措置として、施設の一部閉鎖に関する告示を発表しましたということです。ですのでバンコクでは1月の2日から部分的にロックダウンが始まっていて、このロックダウンに関しては変更があるまで続くということです。現在閉鎖されている施設が書いてあるんですが、主要なところだけ読み上げます。閉鎖する施設としては、パブやバーや娯楽施設、遊園地、子供の遊技場、ビリヤード場、ゲーム店、インターネット店、保育園、ムエタイ競技場、ムエタイ練習場、競馬場、スパ、マッサージ店、ボーリング場、スケート場、ダンス場、ダンス練習場、また1月17日までは学校施設や学習塾すべての教育機関に関して人が集まる授業ですとか研修や活動は禁止とされています。授業はオンライン授業でやることとなっています。またバンコクはすべての人に対して外出する場合はマスクの着用をするように協力を求めているということです。このようなロックダウンに関しては他の地域でも起こっているようで、こちらパタヤ千夜一夜というブログなんですが、こちらにはパタヤの状況が書いてありました。1月3日の記事になります。ショッピングモールは閉鎖、モール内のレストランは持ち帰りのみで営業、マッサージ店は閉店、ナイトライフ娯楽施設はすべてクローズ、コンビニの営業時間は午前5時から午後10時までに制限というような規制が引かれているようです。ただ、銀行やスーパーや薬局などは営業可能となっていて、街中にあるレストランも店内飲食はできるようになっているということです。タイとしては全面的に一気にロックダウンという形ではないようなんですが、一部ロックダウンを現在している状況のようです。それでは現在、
タイでの感染者はどのような状況なのか、そちらをお伝えさせていただきます。こちら、1月の2日、日経新聞の記事になります。タイの1月2日時点の累計感染者数は前日から比べて216人増えて7379人となった。昨年の12月にバンコクの隣の県にある水産市場で1000人を超える集団感染が判明した後、各地に感染が広がっている。不法入国したミャンマー人労働者から感染が広がったと見られている。ということですので、今現在もコロナの新規感染者数はあまり少なくなっていない状況で、今後制限やロックダウンに関してはまだ厳しくなる可能性もあるようです。それではタイの新聞での報道を見ていきたいと思います。こちらバンコクポスト1月1日の記事になります。タイでは2人のコロナでの死亡者と279人の新たな感染を報告しました。その279名の新規感染者のうち20名はバンコク在住ということです。バンコク側としては学校に加えてさらに多くの場所を閉鎖することを検討していて、その多くを閉鎖する場所はタイでは昨年の春頃コロナの第1波が来て、その時にロックダウンをしたんですが、その時と同じような場所を閉鎖していく、そういったことを検討しているということです。ただ政府としてはこの新型コロナの第2波をきっかけに経済的に大きな犠牲が出ることを恐れて全面的な閉鎖を命じることをやめました。その代わりにバンコクの知事とか州の知事に対して彼らが最も適した措置を検討する、そういった権限を与えたということです。それではタイの今後というところを見ていきたいと思います。せっかくタイがだんだん外国人に門戸を開いて、そして外国人の旅行者たちがだんだん行けるようになってくるのかと思って矢先にこのような事態というところもあるので、今後どういう風になっていくか、それはすごく大切なところにもなるかと思います。できればいい方向に進んでいってほしいなというところもあるんですが、今後タイ政府が考えている対策、こちらを日経新聞が書いてありましたので、こちら読まさせていただきます。タイ政府は1月2日、新型コロナウイルス対策の活動宣言を再強化する方針を決めたと発表しました。この方針は4日から導入する方向だということです。主な内容としては、感染リスクが高い施設の閉鎖や営業時間の短縮、在宅勤務や県をまたいでの移動の自粛などを求めるということです。具体的な措置に関しては、各州の知事の判断で定め、2月の1日まで適用するということです。感染拡大が収まらなければ、夜間外出禁止や県をまたぐ移動の禁止など制限を強化する方針だということです。ですので、明日1月の4日に発表されると思うんですが、厳しい措置が2月の1日までは続いていくということになるかと思います。ただ、今のところニュースでは外国人のタイ入国に関しての制限、そういったものを見てませんので、今のところはタイに入国できるんじゃないかなと思います。ただ、ある程度ロックダウンしているところがあるということは覚悟する必要があるかなと思います。それでは、これまで新聞の記事やホームページの記事など、そちらを見ていただいたんですが、タイの状況が今後どういうふうになっていくか、そういったことを考える上でも詳細なデータを見ていきたいと思います。それではタイでのコロナウイルス、どのような状況になっているかデータを見ていきたいと思います。こちらなんですが、先ほどもお伝えしましたように216人が昨日新規感染者数で発見されております。これまでの合計者数は7379人になっています。こちらはタイでの新型コロナウイルスの感染者数の推移になります。ここのあたりですね、3月の13日くらいまでは、とても少ない状況だったんですが、ここからずっとぐーっと上がっていって、4月だいたい15日ぐらいまでですかね、1ヶ月ぐらいですね、1ヶ月ぐらいでガーッと上ってきた感じになっています。これが第1波の時になります。それからコロナを抑えられていたという状況になるかと思います。そして第2波がやってきたのが12月の18日のあたりですね。ここから一気にガンガンと上がってきているような状態になっています。そして1月の1日では7379人というような形になっています。このデータから見るとなんですが、ウイルスが変異しているというところもあるので分かりづらいというところもあるんですが、前回の第1波の時は1ヶ月ぐらいで収束しているので、1ヶ月ないし1ヶ月強ぐらいで収束すればいいなと思ったりもするわけですが、それでは別のデータを見ていきたいと思います。こちらが新規感染者数になります。新規感染者数、この3月4月の時はこのような
感じでした。そして今回のこの第2波の時なんですが、新規感染者数が第1波の時よりかは一気にバンバンと上がっているような状態になっています。ここから分かりますのが、第1波の時よりは第2波の時の方が深刻度は強いんじゃないかなと思われます。それではここ1ヶ月での新規感染者数の推移を見ていきたいと思います。こちらになります。ここまではずっと少ない状態でした。そしてここでは19日ですね、19日に一気に新規感染者数が見つかっていて、21日にも新規感染者数が見つかっている。この時は809人ということになってます。それから24日は148人、25日は110人、26日は103人、27日は18人。その後、28日299人、29日250人、12月31日は473人、1月1日は216人というような状況になっています。こういったところからもタイ政府は新規感染者数がなかなか少なくならない、そういったことがあり、今回のロックダウンに踏み切ったということになるんじゃないかと思います。今回はタイから入ってきた一部ではありますが、ロックダウンが始まっている、そういったニュースをお伝えさせていただきました。現在、バンコクとか、それ以外のところでも一部的にロックダウンが始まっているようです。明日4日からはさらに厳しい規制が敷かれる可能性があります。この明日発表される規制は基本的には2月の1日までは続くと考えた方が良さそうです。その間にだんだん新規感染者数が少なくなってくれればいいなと思います。そしてせっかくタイへの観光客の制限が緩和されたところもあるので、くしくも同じ時期、私たち日本側も1月31日まで11の国から来るビジネスパーソンを除いては、ほとんどの国から日本への入国することをストップしている状態でもありますので、日本もコロナ感染者数がだんだん少なくなっていき、タイの政策もうまくいき、日本からタイにだんだん行けるようになっていけばいいなと思います。次回はタイへの渡航に関して渡航しようと思った場合に、例えばタイに入ることができなくなった。そういった時にフライトチケットはどうなるのか、予約したホテルなどはどうなるのか、どういった対処をすればいいのか、そういったことをお話ししたいと思います。これはタイだけではなく、今後行けるようになってくるであろう、そういった国に行く時にも大切になってくると思いますので、よければご覧いただければと思います。いつもいいねとコメントをいただきましてありがとうございます。これからも YouTube 頑張って投稿していきますので、よければぜひチャンネル登録よろしくお願いします。動画ご視聴ありがとうございました。